やられちゃった紬どうしたあたし助けようか愛梨ちゃんお戦闘服つ服紬も手に入れたんだそっかそっかまあそんな落ち込んでもしゃあないってあたしだって初戦闘はボロボロそんなもんそんなもん 私まだ戦ったことないよ違うのカラスがね猫をいじめるの餌持っていっちゃうしひどいんだよ私のヘアピンも取られちゃったお昼休みだって大変なんだよお昼寝できないんだからずっと見てないと いつカラスが来るかわからないしじーっと外見てると眠たくなってきて眠っちゃうんだよ結局寝るんだな絶対やっつけるぼんやりポヤポヤが売りのつむぎがそんな怒るのって結構レアじゃねこの新しい戦闘服で やばいやばいって猫は正義なのあのさ紬聞くの怖いんだけどヘアピン取り戻せたんヘアピンカラスにプレゼントしただってだってカラス追いかけていったのそしたら巣を見つけたの。 私の中で猫の狩りの本能が目覚めそうになったそのままカッターうん、巣をよーく見たらカラスのひながピヨピヨいっぱいいたのお母さんカラス、子供カラスのために頑張ってたのだから許してあげたんだ スの悪いやつじゃないのてのが私の初つせだよお兄ちゃんうんみんな仲良し親子で元気にしてるよでもお兄ちゃん大丈夫 おでお弁当食べる